はい、さい、ちゃんぽんです。先ほどあの海の水で揺れた牡蠣がこれぐらいですね、鍋いっぱい張ったオイスターからこれぐらい取れましたっていうやつですね。まあね、一人ではちょっと多いかなみたいな、まあいいんじゃないのみたいな感じのやつを、このコストコで買ってきたバターですね。コメントで美味しいっていうふうにありましたね、ありがとうございます。あの僕もね、これちょっと値段が高いんですけど結構美味しいかなとかと思いますね。まあ、これもね、コストコで買ってきたあのガーリックですね。でそれをですね、まあ今もバターをこういう感じで、バターとガーリックを溶いてありますね。映りますかね、こういう感じで、ね、これにあのオイスターを入れたいと思いますね。先ほどのオイスター、オイスターいけーみたいな、いけーみたいなやつですね。あ、出たーみたいな、まあね、おいしくできたらいいですね。あ、いい香りがしてきましたね。こんな感じですかね。でどれで味付けをするかっていうのをお見せしたいと思います。I like to 醤油、醤油っていうやつですね。すいません。ちょこっとだけね。この間はたくさん入れすぎちゃいまして、秋雨よっていうやつでしたね。ほんと気持ちの分だけ。醤油をちょっと、まあこんなもんでいいでしょうみたいなやつですね。なんかガーリックバターっていいっすよな。こう、いろんなものに、お肉にもね。魚にも美味しいっていうやつですね。いい香りがしてきましたね。こんな感じですね。ね、火はこういう感じだね。あ、いい香りするな、これたまんねえな。まずはね、たまには、あゆー、キリン、キリン、キリン、ミーみたいなやつですね。こっちにします。スーパーハッピーっていうやつですね。お、これでしょ。美味しそうですね。牡蠣。あ、そうだそうだ、ちょっと待ってください。食べちゃったか全部。2、3日焼きの牡蠣あったと思ったんですけどね、気になってる牡蠣ね。こんな感じですかね。牡蠣、牡蠣っていうやつですね。ちょっと味見してみます。なんか美味しいとかって言いたいんですけど、ちょっとやっぱ塩水で炊いてバターと醤油なんで、ちょっとちょっとみたいな感じですね、正直なところ。ご飯になんか乗せて食べると
いけるかもしれないですね。ちょっとだけしょっぱいなあ。いやいやいや。またやさーい。ピュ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 。